今節は強風そして波との戦いでもありました。ボートレース2の日本トーターカップ頂上決戦も安定盤をつけての戦い、優勝戦を迎えます。動きを見せてくる5号艇大島、果たしてコースはどうでしょうか。まずは1号艇宇野健太がインコースに入ります。今シリーズは白星を固め打ってきました。風があろうと波があろうと深くなろうとグレートなターンで押し切るのみ。そして2号艇野沢大地、近況は1回の優勝を含めてユースラッシュと好調です。注目のコースは枠を主張しています。3コース5号艇大島和也、初日はどうなることかと思われたんですが、やはり地力が違います。これでツアー4節連続ユースです。3号艇久田敏行は船足は中堅もオール3連隊、ドル箱水面でもう一稼ぎ。5コースは4号艇富永秀一です。準優勝戦は熾烈な日明から制制しました。30回目の優勝で対岸成就なるか。6コースは6号艇丹下武、今節はスタートからキレッキレでした。トーチは2節連続の優勝戦進出となっています。カードは4コース3号艇久田が取って、進入のスタイルはスロー3艇1双子ダッシュ3艇は3、4、6と2つに分かれています。日本トーターカップの優勝戦スタートまでは間もなく残り10秒です。インから1番2番5番ダッシュが3番4番6番です。スタートしました。1、2コース1号艇宇野、そして2号艇野沢がコーススタートを切りました。逃げ体勢作る1号艇宇野、3号艇久田がまくるか。さす2号艇野沢、内側から5号艇大島、間から4号艇富永通過、5号艇大島にアクセントです。1号艇宇野健太逃げて先頭、スタートは正常になっています。2番タラスには内2号艇野沢、外は3号艇久田。なおこのレースは1周1マークで5号艇大島和也が転覆のため失格になっています。2マーク1号艇宇野健太先頭、2番手2号艇野沢、内側から優勢な状況。3番手は3号艇佐田、上位は1番2番3番でスリットを通過しています。2周1マーク、ここは自己艇とレスキューの外を回っていく。先頭1号艇宇野健太、2番手は2号艇野沢大地、3番手は3号艇佐田敏行、1番2番3番123の体系で2周1マーク5選手が旋回しています。1号艇宇野健太が先頭、2番ター2号艇野沢大地、そして3号艇久田敏行3番手になっています。4番手6号艇丹下、最後方から4号艇富永が続いています。1周1マークでアクシデントがありました。このレースは5号艇大島和也が転覆のため失格になっています。1番2番3番の順5選手が最終周回に入っています。3周1マーク、ここも自己艇とレスキューの外を回っていく1号艇宇野健太、自己艇の外を回ります。2番手2号艇の座、そして3号艇久田が3番手、1番2番3番の順です。トーチはフライングで悔しい思いが続いていただけに、名誉挽回のシリーズとなりました宇野健太、通算では88回目の優勝に向かいます。最終ターンはクリアしてホーム直線コースです。3連単も人気サイド1二3は 6.5 倍となっています。日本トーターカップ優勝戦まもなく合流。先頭1番宇野健太優勝5輪、2番手2番野沢大地が5輪、3番手3番久田敏行5輪、6番丹下武が4番手、ラストは4番富永秀一が5輪、なお5番大島和也は転覆のため失格となっています。